労働者災害保障保険法第12条の2、年金たる保険給付を受ける権利を有する者が死亡したため、その支給を受ける権利が消滅したにもかかわらず、その死亡の日の属する月の翌月以後の分として、当該年金たる保険給付の過去払いが行われた場合において、当該過去払いによる返還金にかかる債権、以下この条において返還金債権という、にかかる債務の弁済をすべき者に支払うべき保険給付があるときは、厚生労働省令で定めるところにより、当該保険給付の支払い金の金額を当該過去払いによる返還金債権の金額に充当することができる。